ございます。先日に先駆けまして、会場近くでご覧のお客様へお願い申し上げます。会場後方でご覧のお客様もいらっしゃいますので、ご配慮のほどよろしくお願いします。ただいまから第78航空学生によるファンシードリルの展示を行います。ファンシードリルとは、自衛官の基本動作を見せるために最高度に磨き上げたもので、航空学生としては昭和47年第26期から始まり、以来52年間全国の航空祭等で披露しています。それでは航空学生伝統のファンシードリルをお楽しみください。22名で構成されています。ただいま演奏しておりますのは航空学生の歌おゆきりです。第19期航空学生により作詞作曲され、現在も歌い継がれています。もっと新しい紹介します。航空学生制度とは、航空自衛隊のパイロットを目指す航空学生として入団した隊員を教育、訓練し、将来国防の第一線で戦闘機や中学機、輸送機などを操縦する戦闘操縦者として育て上げる制度であり、現在では航空自衛隊のパイロットの約6割が航空学生出身者となっております。私たち78期航空学生は全国各地から65名が集まり在籍しております。また、ここ福岡県出身者はドリル隊指揮官を務めております空長木村隆生、北九州市出身、ドリル隊空長松山誠、北九州市出身、ドリル隊空長岡田明孝、ドリル隊空長岡田正孝、柏市出身、ブラスバンド隊空長小山理央、福岡市出身です。それでは一日指令源氏さん、築城基地航空祭築城基地あなたはお世話様、大学航空学生
上から強い緊急情報に対して警報令を行います。事例者はご起立願います。警報令。事例者はおかかり願います。それでは演技を開始します。ドリル隊は中央へ飛びに最短と集合を繰り返します。各列の動きにご注目ください。全員が歩調、歩幅、方向転換のタイミングを的確に合わせることで可能となります。
なったドリル隊は重操作を交えた動作により波を作ります。ただいま演技で使用している銃は64式小銃であり、重さはなんと 4.3kg あります。体系から前後に展開した後、集合しデルタ体系へと移動します。見事なデルタ体系が完成しました。ここからはパーカッションのリズムとドリル隊の息の合った演技にご注目ください。ドリル隊はこれよりサーキル体系へと移行します。36丁の銃がリズムを奏でます。オフレッツという演技を見てきます。オフレッツとは戦中ですら立てることが難しい銃を本心中に後ろへ送るという非常に難易度の高い演技です。23キロ体系へと移行したドリル隊は元の体系へと戻ります。一連の滑らかな動作にご注目ください。ここで築城基地航空祭を祝し祝杯を捧げます。皆様、これより大変大きな音がしますので、近くでご観覧の方は耳を塞ぐとご配慮のほどよろしくお願いします。
演技も終盤となりました。ドリル隊はサーキル体系から6枚羽の体系と移行しました。6枚の羽が操作する際の成立された動作にご注目ください。ドリル隊は全ての演技を終了し、栄養例の位置へと戻ってまいりました。それでは一日指令追撃地域協賛会築城総長第8航空団指令上村ひろゆき空将補に対して栄養例を行います。受令者はお起立願います。栄養例あれ音だけ弾が入ってる。ドリル隊、グラスの隊、会場